です。はい。7月5日5日でしょ。5日火曜日子供のニュースを始めます。イエーイ。はい。どうですか。何が？個人的ニュースありますか。ない。とっちゃんあるじゃん。新しい。新しいゲーム。そうだそうだ。スピーもあるじゃん。そうだね。あんま触ると。新しい。誰から言う。はい。じゃあ俺から言うよ。はい、ピーちゃんどうぞ。はい。新しいゲームが入りました。はい。城の奪い取りの居抜き、あとリボ抜いてるかなみたいな感じのやつで、なんかそれ何バイトリって名前じゃないのあれ。いやよくわかんないあれ。城のダッシュじゃないじゃん。ダッシュって読むんだよ。奪うに取るって書いてダッシュ、城のダッシュと思われるもの、で城をなんか攻撃して取ったりするゲームです。で面白い。面白い。何やったら終わりなのあれは。わかんない。ひたすらやるってこと。多分。そうか。はい。じゃあピーちゃんピーちゃんじゃねえ、とっちゃんどうぞ。はい。本当にまあいいや。とっちゃんも新しいゲームを入れました。はい。ロブロックスを入れました。でロブロックスの中にもいろんなゲームがあるんだけど、その中で一番ハマってるのがアスレチック。アスレチック？まだ見てないね。サスケみたいなやつ。サスケみたいっていうかまあそんな感じ。チェックポイントとかある。難しいの？難しい結構。後の方ちょっとそれ最初は簡単なんだけど後の方難しくなって、でゲームクリアしました。であともう一つはドンジャラ。そうだ、ドンジャラ買ったんだよね。鬼滅の刃のドンジャラね。どう？面白い？面白い。テレビのドンジャラって言えばよかったの。鬼滅の刃でいいでしょ。はい、ではもうこれで終わります。はい、かいちゃんどうぞ。けいちゃんは予告状とは今けいちゃんはね回答にハマってて。違う予告状さ出されてるじゃん。そうだそうだね。よし、じゃあ気をつけましょう。今日はこれで終わります。はい、待って普通のニュースもあるよ。普通のニュース。今台風が来てるからね。台風ほら見てほら。そう九州に今台風が来てるから気をつけてください。でももうちょっとで台風じゃなくなるかも。台風ってなんで台風？何が台風だか知ってる？知らない。風と雨？いいこと言うね。風でしょ。そう台風。じゃあ何がどうなったら台風って呼ばれるかちょっと調べてみて。はい、宿題。台風とは何でしょうか。あとさ、大ニュースといえばさ、あれじゃん。携帯がずっと使えなかったんだよね、土日。でさ、昨日さ、電話したら月曜日も全然使えなかった。でさ、電話したらさ、なぜかさ、電話しなかったっていう。朝できなかったのに、昨日朝。そうだね。でも家帰ってきたらなんかできてたって。そうキッズ携帯とかも全部さ au だったからさ使えなかったんだよ。土日みんなで一緒にいたからよかったけど、あれ習い事とかでさ一人で行ってたらさめっちゃ心配になるでしょ。電話できないからちょっとやめてってね。だからあれ公衆電話とかも使えるようにしとかないとね。公衆電話ってわかる？わかるよ、緑のやつ。そうあれ使えるよ。なんか最近さ減っちゃったからさ、結構いろいろな場所にあったやつ、駅前にあったやつとかもなくなっちゃったからさ今。でも階段の下にあるよ。嘘？まだある？まだあるよ。階段の下に。あれじゃああれ使うためにはどうすればいいと思う？10円とか100円とか。そう100円の場合は映りが出てこないんだよ。そうだけどね、携帯とかに電話するとすぐ10円とか一瞬でなくなっちゃうからね。100円持っといた方がいいかもね。10円は10秒だよ。そうだね、10秒なの。で、台風の話ね、なんで気をつけなの？
台風が来たら大雨が降ったり風が強かったりしていろんなものが飛んできたりして危ないから気をつけてね。ない。でも100円さ持っときな。でもお家のランドセルに中にいたら何にも飛んでこないよ。確かにお家の中にいれば安心だね。はい、というわけでじゃあ今日から100円玉をランドセルに入れといてください。はい、なんで？あと電話番号覚えとくようにね。はい、じゃあ今日はここまでにします。はい、じゃんけん。じゃんけんぽい。はい、からしょう。じゃんけんぽい。はい、B が勝ちました。はい、どうぞ。はい、じゃんけんぽん。僕はパーを出しました。さよなら。バイバイ。バイバイ。